今日はだしソムリエの奥村正美さんにお越しいただいております。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは早速なんですけれども、だしソムリエとはどういったものになるんでしょうか。はい、日本で唯一だしに特化した資格と情報発信を行っています。だしのことについて興味を持つきっかけはあったのでしょうか。はい、私両親が蕎麦屋を経営していたもので、小さい時から出汁のある生活は当たり前に暮らしていました。で今みたいにですね出汁についてですね深く考えるってなったのは今からだいたい4年前。それこそだしソムリエ検定受けて出汁について勉強した時にこういった出汁があるとかこういう使い方があるとかさまざまなですね出汁いろいろ見た時にですねすごい興味持ちました。で蕎麦屋だったので蕎麦に使う出汁以外はあまり興味がなかったっていうのが正直なところなんですけども、そこで西洋料理中華料理とかさまざまな出汁を勉強してとても深く出汁について興味を持ち始めました。青森県以外に住んでたことってあったのでしょうか。はい、ですね、20歳ぐらいの時なんですけども、ちょっと東京の方に住んでたことがあるんですけども、その時ってちょうど一人暮らし始めた頃なんですけども、食生活がやっぱり乱れてしまって青森にいる時より1ヶ月するかしないかでも10キロ一気に太ってしまったんですね。10キロそうですよね。で、そこが食生活の乱れですね。大体コンビニで済ませてしまったりとかファミレスに行って済ませてしまったりとかそういった生活を送ってたので一気に太ってしまいました。それがすごい東京にいる時の体調の変化のですね。青森に戻ってくるきっかけはあったのでしょうか。ですね、そこがちょっと既得なので帰ってこいみたいな昔の店舗じゃないんですけどもそこ既得みたいなことを言われて帰ってくることになったんですけども、もともと向こうの方でまた仕事をしたいなと思ってたんですけども、やっぱり家で商売してるっていうのとか地元にいてほしいとかっていう周りからの意見があって、また東京に出て仕事をするっていう機会はちょっと残念ながらなかったんですけども。帰ってきてさっき10キロ太ったっていうお話させてもらったんですけども、帰ってきて食生活がですねちょっと整ったすごい立派なものを食べてたわけではないんですけども、朝昼晩ちゃんと3食ご飯お味噌汁焼き魚とか、一汁三菜まではいかないですけどもそういった食生活にシフトチェンジした時に2ヶ月ちょっとでその増えた体重が自然と落ちたっていうのが実際の戻ってきて体験したことなんですけども、やっぱり食生活っていうものは大事だなっていうその自分の身を持って感じたことと、その中で一番重要だったのが多分お味噌汁だと思うんですね。だしを効かせたお味噌汁を1日3回飲んでたことが多分その元の背景に戻るきっかけを作ってくれたんだなっていうのをすごい感じてます。奥村さんはだしソムリエ協会認定講師としても活躍されていますね。だしについての魅力教えてもらえますか。だしっていうものはもう食材を選ばずさまざまな食材からだしは取ることできます。野菜、あとそうですね肉類、魚介類で定番のだし素材っていうと日本でいうと昆布とか煮干しとか鰹節とかしいたけって言われてるんですけども、それ以外のものでもたくさんだしが取れるということ、あとそれを組み合わせることで普段の料理が全く変わってくるんですね。例えばお味噌汁のだしをですねいつもは煮干し使っているのを野菜のだしに変えてみると甘みのあるお味噌汁に変わったりとか、いろいろな組み合わせができることと、やっぱり食生活を考えた時に料理の土台となるものがだしです。で見えにくいものなんですけどもそこがしっかりしてることで美味しい料理ができるということも勉強してすごい
感じたことなんですけども、そういった点にすごい魅力を感じますし、さまざまな発展性だしっていうものができてくるので、もういろんなだしを作りたいなとすごい日々思ってます。今後はどんなことをしていきたいですか？今後ですね、より一人でも多くの人にだしの素晴らしさを伝えていきたいっていうのもありますし、やっぱり食っていうものは生きていく中で人間生命維持するために食べるってことはとても大事なことでしたので、その中に隠れてしまっているだしなんですけども、だしがあるから美味しいということとか、さまざまな料理にだしが使われているっていうことをより多くの人たちに教えていきたいっていうのもありますし、この青森県ってやっぱ食材が豊富でしたので、その青森県の食材とだしを絡めてですね、大きい夢かもしれませんけども、そういうものも海外とかまで発信していきたいっていうのが今後の目標でもありますし、夢でもあります。はい、ありがとうございます。そうですよね。なのでこれからをチャレンジしていく子どもたちに向けて一言いただけますか？私自身がですね、今いろいろ活動させてもらってるんですけども、それって最初からそうだったわけではなくて、だしソムリエとして活動を始めて大体4年ぐらいになるんですけども、最初の2年間っていうのは正直なとこ誰に見向きもされるわけでもなくて、へえそうなんだぐらいだったんですね。で途中でやっぱりあまりなんていうんですかね、日の目を見ないし、どうしようかなって、諦めようかなとか、もうやめようかなっていう活動やめようかなって思ったんですけども、私このだしソムリエっていう資格取って認定講師に至るまでにですね、どうしてもだしのことを一人でも多くの人に教えていきたいっていう気持ちがとても強くて、どうしてもそれって諦められなかったんですね。で諦めずにコツコツっていうほどでもないですけども、粘り強く2年間暮らしてきた中で、たまたま声がかかるタイミングとかもあって現在に至ってるんですけども、諦めないことってとても大事だと思ってます。で夢っていうものって必ず叶うかっていうとそうでない場合もあるかもしれないんですけども、必ずこうなりたいっていう目標があると、どういう形でもそういう方向に近づいていくっていうのは自分自身でも強く感じてますし、私自体がですね、学生の頃とかって一生懸命何かを頑張ったことって正直なかったので、その中でもう30近くなってきてから、これ頑張りたいって思ったことを続けてきた結果が今だっていうのも思いますし、小さい時からのコツコツっていうものは大きくなった時に必ず身になります。その時っていうものは分からなくても必ず身にどういう形であれ身になることもあるので、もう皆さんがこうなりたいとかって人にそれがバカにされるようなことであっても、そうなりたいと思うことはとても素晴らしいことなので、恥ずかしがらずに続けていって、自分を大きく想像いつかこうなってやるっていう想像っていうものは大きく持っていた方が楽しみが出てくるので、そういった形でですね、皆さんもどんどん夢を大きく諦めないでやっていっていただければなと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。